さが回ったら夕日の国。そうやね。持ち方は。微妙な斜め。見てて、ほら、ついた。やっちょっとだけつくわ。た。ちょっとだけつくか。葉っぱを燃やしたい。お、ついた。力を入れやすい体勢を取りなさい。指が痛い。なんで葉っぱあるの？痛い。あと2つ作って。じゃあ行きます。糸、ここでも糸いるんかな。後でつけるけどね。